ではレッスンしましょう。ちょっとねリズム感もある感じですね。ギターの音がねかっこいいですね。なんか隙間がいっぱいあるでしょ。まあ間って言っていただきたいんですがね、この間を声で埋め尽くそうと間違っても思わないでくださいね、隙間を泳ぐ感じでちょっと楽しんで、あまり一生懸命歌いすぎずに軽さを残して、深刻な歌っていうか、まあ辛い歌なんですけれども、あまり深刻にならずに軽さを残してあげること、それから声で歌を埋め尽くさないでちゃんと余白を作ってあげようと、するとちょっとかっこいい余白のね、聞いた歌になると思います。間がないとね、まあ、間抜けって言葉もその間から来てるって言いますけれども、歌っていないけど声出してないけど、そこもしっかり心は歌ってますのでね、歌のテクニックの一つ、間をしっかり余白を作るということです。で、前半歌いましたら少し畳みかけるフレーズが出てきますが、気張らず気張らず気張りすぎず、きついお酒を胸に抱き、一人ほろほろ流し込む、熱いお酒を胸に抱いて一人ホロホロですから、絵が伝わってきますよね。何飲んでるんだろうな、こりゃ日本酒をチョコで飲んでないなっていう水割りみたいな感じかなとかね、皆さんの中でイメージをどんどん膨らませてくださいね。歌に書いてある歌詞を、題材に自分で絵を描くつもりで、しかもなるべく詳しい絵を描けると歌も説得力を増すようになりますよ。ほろほろ流し込んだ後いきましょう。流し込む次は、ああこのぬくもりは、次が山だ。あなたの口づけに似て、私が焦っちゃったけどさ、あなたのってアクセント上手に使うとかっこいい。あなたの生まげ生ため生卵とかこうね均等に並べないで、アクセントを効果的にあなたのっていうぐらいでもいいかもしれないね。ぜひオーバーにやってみてください。でそのオーバーでやっているの、こんなんでいいのって思いますけど、歌最初からつなげるとそのオーバーなのがちゃんと平均化してきちゃいますから、ちょっと思い切って表現するのが歌が上手になる近道です。あなたの口づけに、次また畳み込むようにもう一発ある、似て。でここはね、あずさゆうこさんのお手本もとても魅力的に歌ってますね。なんかやけっぱちで飲んでるような感じでも、やけっぱちじゃなくてまだ愛を捨ててないみたいなね、なんとも言えないね、哀愁が漂ってきていいと思いますね。似てもこれも伸ばす音、えという母音をしっかり感じながら伸ばしてください。そうじゃないと、煮て、焼いて、蒸してみたいな感じで平たい感じになっちゃいますからね。それで次、ここもまあ山場登ってきました。一番、歌の、そうね、山頂で遊んでる感じかな。今夜もたどり着くだけの不愉快悲し止まりよ。ここは歌う方によって非常に個性的にいろいろ作れると思います。あなたの口づけに似てで、とにかく盛り上げたと。でその後どうするかっていうのはあなた次第ですね。今夜もは、まあ、ちょっと高いから頑張って声張ってみて、でその後ヒュッと引っ込めてみたりとかね、あとそうだね、どんな手があるかな、不愉快悲し止まりよとかね、ちょっとフェイントかけてヒュッと引いてみるとか、まあ、冬恋悲しいっていうのが歌のタイトル、ここに入ってきてますからね、そのあたりを、まあ、せつせつとちょっとね歌ってみるのも、切って歌うのもいいかな。冬恋悲し止まりきよ、いいかもしれないね。いろいろできます。もう10人十色ね、100人いれば100
100通りの歌い方ができると思いますので、ぜひここはぜひ研究してあなたなりの歌い方を作ってくだっちゃい。次、もう歌終わるけどね。お願いママさん、ここは柔らかくしてください。人に物頼むとき皆さんどういう口調で言いますか？お願いママさんって言うとなんかいいよみたいな感じ。ここそういう酒場じゃなさそうなので、もう飲みすぎかなって思ってんだけど飲まずにいられないから、ちょっとした手にお願いしちゃって、お願いママさんもう一つっていう感じですね。まあ私はあんまりお酒飲めないのでそんな経験もあんまりないんですけど、あんまり失恋の経験もないんでなんて言いたいけどね、まあ誰でもあるはず、こういう過去はね。なんだ、はい、お願いママさんね、優しくね、自分が今どういう顔をして歌ってるかっていうのも想像してくださいね。ここもまた間があります。間を大切に、焦らずに、最後のフレーズしっかり待ってから、ママさん、二三四うん、もう一つね、しっかり待ってしね、ふわっと出すようにしましょう。まあそういう意味ではちょっとね難しいのかなって気がしますけど、でもこういう歌は歌い方は本当にいろいろ膨らますことができるのでいいかなと思います。演歌専門の人もねこういう歌を歌ってみるのもいいし、まあ歌謡曲好きな人はもう全然いいし、ロックっぽく歌ってもかっこいいかなと思います。はい、それでは冬恋悲しいピアノでワンコーラス歌ってみましょう。いきますよ、1、2、3、4。指の痛みに慣れたような、練習してくださいね。